ロス株 JA10 からスタート時に異音がします。叫んでいるような声で可愛いのですが、ちょっとうるさいので調べてみました。どうやらセルモーターのようです。Amazon で2380円のセルモーターを注文して交換しました。静かにスタートするようになりました。ちょっと寂しいけど安く修理完了しました。